どうもー、影やんです。今日はですね、人間の悩みは3つということについてお話ししたいと思います。よく言われることではあるんですけども、人間のね、こう悩みはこう3つあると。で、1つは、健康の悩みですね。で、もう1つが人間関係の悩みで、もう1つがお金の悩みと。で、もう一つ加えると、時間がないとか、その時間がこうありすぎるとか、そういう時間の悩みみたいなものもこうちょっとあるかもしれないですけども、基本的にこういう、そのまず健康の悩みと、その人間関係の悩みとお金の悩み、この3つの悩みがもしね、ないとしたらですね、他何の悩みがあるんかなっていうと、ちょっとレベルが違ってくるようなこう悩みにこうなってくるかなというふうにこう思います。その、スキルアップの悩みであったり、その何かをこう生み出せないことによるこう苦しみとかね、そういうことにこう変わってくるんで、そっち側の悩みに行った方がまだいいでしょうね。ただで、健康の悩みがあるとしてですね、その健康の悩みがあった時にですね、やっぱりその諦めないことですね。その諦めてしまうと、そこでもう終わってしまうというか、あとこう、その健康の悩みがあるんであれば、健康になるためにですね、その病気であったり怪我っていうのをこう治す方向へこう持っていかないとですね、その悩みは解決しないんでですね、そのためにこうする。で、自分の中でこう折り合いをつけるんであれば、折り合いをつけるということでこうやっていくということです。で、その悩みがこう深くならないように、こう自分でこう日々なんかやっていくっていうのもこう必要になってくるかなというところがありますね。例えば不眠症があったとしてですね、その不眠症があるんであれば、そのなんで、寝れないのかということですよね。そのなぜ自分が寝れない状態になってるかっていうのをこうある程度冷静にこう見てみる必要があるのと、あと解決方法をこう考えてみるっていうところですね。専門家に聞いてみるとかでもいいでしょうし、自分でこういろいろ考えてみる。で、自分のその習慣というか、考え方とか感情とか、いろんなことの習慣があると思うんで、その辺をこう変化させるためのこう、努力をしてみるとかですね。あとはその、体 の, その物理的なことでいうと、その自律神経が整えば、その不眠症の悩みっていうのはだいぶ解決に近づくと思うんで、その自律神経を整えること、副交感神経が優位になるためのことをこういろんなことを試してみると。で、試してみてもね、1回だけ試すんではなくてですね、一応その一定期間こう続けてみようと思ってこう続けてみる、取り組んでみるっていうことがこう必要であったりとか、こうしてくるかなというふうにこう思います。で、それでこう解決していくようにこう持っていって、一応その例えばその、寝にくい状態、途中で目が覚めてしまう状態はあることはあるけども、以前に比べたらだいぶ良くなってきてるんで、自分の中である程度こうその悩みがこう薄くなっていく、状態が作れた時にまた違うことをこうしていくっていうことになってくると思うんですね。で、あとね、この悩みのこう、人間関係とか、その健康とかお金の悩みっていうのがこうあるのをこう見てですね、同じことが言えることで言うと、その、4つのね、要素をこう高めていくっていうことをしていくとですね、そのよりこう人生がこう生きやすくなるっていうのがあってですね、それは健康を高めていく、健康を高める、で人間関係を高める、でお金を高める、で、時間の使い方を高めるっていうことでですね、そのこれをね、こう同時にこういろいろ自分でこう高めていくためにこういろいろ取り組んでいくんですね。だから、これよく言われる順番で言うと、まず健康、自分の健康にこうフォーカスを当ててですね、その健康になるためのことをこういろいろやってみるっていうことで、健康がある程度、自分はもうある程度は健康になったということがこう言えるようになったら、次にですね、人間関係をこう良くするようにこう取り組む、取り組むというか、こう良くなっていくようになっていく。ほんで、健康も良くなっていって、人間関係も良くなると、次お金ですね。
お金が良くなっていく、お金がまあ稼げるようになっていく、そのお金の心配がなくなるようになっていくというか、まあどこまで行っても心配はなくならないかもしれないんで、その辺は考え方にもよりますし、お金の使い方にもよるでしょうけども、それでお金のこうお金がこう心配なくなってくる。あと時間ですよね、お金が稼げてもですね、時間がこう忙しくしてて自分の時間が持てない状態だとなかなかその幸福とは言えないんでですね、その時間の使い方もこう、自分のこう自由に使えるような状態に持っていくっていう、この順番があってですね、この順番が順番通り良くなっていくっていうふうなことをこうよく言われるんですけども、なるべくねその同時にやっていくっていうことですね。だから健康のためにすることでこう習慣にしていくことをこういろいろ習慣づけていくんですね。その自分の健康になるもので、健康っていうのもその自分オリジナルの健康法というか健康を見つけていかないといけないんで、いろいろこう試していくんですね。でいろいろ試していった中で、習慣にしていくものがこう見つかってくるんでですね、それをこうやっていく、そこにまた新しいこう健康の知識が入ってきてですね、そこでそれをまた試してみたり、やっていくと。でさっきのお金の問題がだいぶこう良くなっていった時に、その健康にお金を使えるようになってくるようになるね、ことになってくるかなと思います。で僕で言うとちょっと、考えてるのが、その例えば酵素風呂にこう行ってみようかなと、滋賀県もね草津市とかにもあるんでですね、一回予約してね酵素風呂に行ってみて、体の状態がどうなるかこう見てみるとかですね、そういうことは、まあお金が使えるようになれば健康ので使えるお金のあれも増えてくるんでね、あのいいと思います。最初はね、お金がかからない、健康法でこう習慣としてやっていくんですけども、そこにこう新たにいろんなものが加わっていくということですね。お金の問題がこうお金が良くな、お金を稼げるようになってくると、そっちにもお金を使えるようになってくるということになります。ほんで人間関係ですね、人間関係も自分のもう身の回りでいいと思います。身の回りとかこの目の前の人でいいと思うんですけども、目の前の人をこう大切にするとか、目の前の人のことを考えていろいろやっていく、その人のが喜ぶようなことをこうやっていくということですね。でそれもですね、やっぱり最初はお金をかけないことでやっていく。でお金がかけないことで大事なことって行さんあるんで、それをこうやっていきながらですね、お金が稼げたらお金を使って人間関係を良くすることもやっていく。ほんでお金をかけないで人間関係が良くなることもやっていくということですね。でこうやっていく。で次お金ですよね。でお金をこう稼ぐためにこう少しずつこういろんなことにこうやってチャレンジしていって、で今これ僕が今ここでやってるところなんですけど、お金がこう稼げるようになってきたらですね、さらにそのお金を稼ぐためにお金を使うようなことにこうなってきたり、まあ自己投資も含めですね、そういうことにこうお金を使っていく、うん、それでこういろんなねこうインプットをこうしていく状態、ほんでアウトプットもするっていうことですね。でそうやってこうお金に余裕が出てきた時に、時間ですね、時間の使い方、誰かにお金、時間を使う、自分に使う時間で、誰かその自分が大切にしてる人 のために時間を使うということですね。その自分の中のこう、1日ねこう起きてる時間が、例えばこう8時間寝て16時間は起きてるとしますね。で16時間起きてる中でですね、例えば30分でもその誰かのために時間を使う、この仕事中の、相手のために使うっていうのはちょっとまあ別としてですね、自分のこう自由時間に相手のために時間を使う、時間を作るとかですね、それは自分のまず最初は自分の時間でいいんでしょうけど、自分の時間を確保して自分のためにこう使ったりしながらですね、でこう余裕が出てきてりとか、あと自分がそうしたいと思ったらですね、相手のためにこう時間を使うようなことですね。まあ、ボランティアというか、まあ、自分がやりたいからそうするっていうことですよね。でそういうふうにこう使っていくという感じになっていくということで、全部がこういろいろこう重なり合ってるというかね、重なりこうつながってる。だから健康と人間関係と、お金と時間とというのがこう全部こうつながっててるようにこう思いますね。でつながっててですね、全てを上げていくと全てがこう上がっていくということですね。全てを上げるようなこう活動をしながら全てが上がっていくか、その順番とかその時期とかいうのはこっちでは分かんないですけども、だんだんこう上がっていく状態になるということです。うん、で
自分ありきっていう考え方もありますけども、自分も大切にしながら相手も大切にする、目の前の人も大切にするっていう形をこう取っていくとこういいかなというふうに思いますね。うん、だ相手のためにでもあり自分のためでもあるということですね。よく言われるウィンウィンという状態ですね。ウィンウィンという状態をこう作り上げていく。だから自分の取り分というかですね、その自分もこれで、得られるものがあるっていうものを作っといた方がですね、こう動きやすいと思います。あまりに自分を犠牲にして、何かをやるっていうのは結局その続く、それを継続するっていうのは難しくなるんでですね、それは相手のためにもならない、結果的に相手のためにもならないことになるんで、まあ、自分をこう高めていったらいろいろやっていきながらで相手のためにもこうしていくっていうことでこうやっていくと。でそうしていくとですね、そのまあ人間の悩みの3つですね、ですね、その3つですね、3つの、健康の悩み、人間関係の悩み、お金の悩みっていうのがだんだん消えていくようになるかなというふうに思います。僕も、まだ道半ばではありますけども、そういうふうに思います。ということで今日は、人間の悩みは3つということについてお話しさせていただきました。では今日もよっしゃでいきましょう。どうもありがとうございます。